ヤスリ削るの大変ですね。大変。はい。めっちゃ綺麗にきましたね。いやー、大変やったけど、まあ出来がいいんでいいとしましょう。取っ手の部分がある程度削り出せました。面作は結構大変やなっていう感じがあったんですけど、まあエンドミルの側刃を使う加工と、意外や意外、穴あけ加工は結構楽に加工できましたね。
こんだけヤスリ高高度材、まあ HRC60 ぐらいあるヤスリも削れるんであれば、なかなかいいんじゃないでしょうか。続けていきたいと思います。
はい、というわけで以前約束しておりましたアルミ用エンドミルと高硬度材用エンドミルを用いまして、こちらヤスリからナイフを削り出してみました。めちゃくちゃ大変でした高硬度材加工っていうのは私本職のマシニング工時代にもやったことがなくてですね、勘どころをあんまり抑えてないまんま高硬度材エンドミル使いました。非常に大変でした。焼きなましなど高度を下げる熱処理は行わず、硬いまんま削り出してみました。まあ常識的に私の常識的に、HRC60 HRC っていうのはまあ高度の単位なんですけど、6L 硬さなんて言ったりするんですが、 HRC で60クラスの高硬度材をエンドミルで削るっていうのは非常識な話っていう認識だったんで、このほぼほぼ60以上あるらしいヤスリをエンドミルで削るっていうのは頭の中にない発想というかなんですけど、まあこちらの
カタログスペックにですね HRC65 以下やったかなが削れますよというエンドミルだったらまあ60ぐらいのやつを削ろうかということでヤスリ削ってみました。ナイフに対してあまり造形が深くないのでこれが一体どういったジャンルのナイフの形状になるのかとか正直わからないんですが、まあ、作ってみましたという感じです。料理をたまにするのって包丁が好きです。で特に和包丁が好きで、出刃包丁に柳、菜切り、包丁は持ってるんですけど、出刃包丁と柳包丁を両立するような刃形状ってどんな感じかな、でナイフっぽい感じっていう風にデザインしました。ちょっと分厚めの 4mm、そして細身の、そしてあまり長すぎない長さ制作いたしました。出刃包丁も柳包丁ももちろんいい包丁なんですが、解体を出刃でやって皮引き刺身引きっていうのを柳刃でやるっていうのをやると洗い物が増えるじゃないですか。これ1本でできたらいいなっていう、ただそれだけの発想で作ってみました。試しにね紙を切ってみたり野菜を切ってみたりしましたが、非常にいい切れ味となっております。はい。でエンドミルの方なんですが HRC60 のヤスリ削れるもんやなと非常に感心しました。穴開けできるんやと、エンドミルで高高度材にヘリカルでちょっと驚きでした。で側刃で形状加工を行いました。割といけるんやなっていう感覚です。穴開けと側刃を使った加工は安定して加工できる。安定してるんや、高高度材を加工するのに安定してるんやっていう驚き。非常に優秀なエンドミルだと思います。青いコーティングで非常にいいコーティングなんでしょう。苦労したのがこの面作に非常に苦労しました。何が苦労したってね、まずヤスリって表面がギザギザしてますよね。このギザギザが HRC60 のギザギザなんですよ。HRC60 以上か。HRC60 以上のギザギザがもう無数に出てるんで、もう何度となく刃がババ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 バッと断続切削になるということで、エンドミルの角が相当ダメージを受けやすかったです。これだけの面作をするのはかなりしんどいということで、なんでここに4本並べて、なんでここに4本エンドミル並べてるかというと、4本のエンドミルを使いましたということですね。多分形状加工と穴開け加工だけやったら2本以下のエンドミルで作れたと思うんですが、面作でかなり消費しました。なのでまあ実際やるとしたら面作をエンドミルでやるよりかはそうですね、グラインダーとかで鳴らしてから加工するとかの方がいいだろうなとは正直思いました。ただ穴開け側面刃加工に関して言えば高高度材がまさかこんなにも安定して削れるとは思いませんでした。非常に勉強になりました。そしてボールエンドミル、こちらにありますボールエンドミル、高高度材用のボールエンドミル、これに関して言えば1本だけで中仕上げと仕上げを行いました。この刃の部分ですね、この刃の部分とこのデザインの逃がしの部分、まあボールエンドミルの仕上がりが非常に素晴らしい。もうなんていうかね、その映像で映せてるかどうかわからないですけど、ちょっと虹色っぽい感じに仕上がってます。非常に美しい仕上がりです。1本1600円ぐらいのエンドミルで高高度材加工できます。高高度材加工やったことないよっていう人、ぜひですね、試してみてはいかがでしょうか。そんなに試すのにためらいがある価格ではございません。そしてアルミエンドミル、このグリップとグリップを固定するためのジグを製作するのに使いました。このアルミエンドミルに関して言えば3枚刃なので結構負荷をかけても折れそうにない強めのエンドミルだなっていう感覚がありますね。なかなか使い勝手のいいエンドミルだと思います。DIY でこういった CNC とかを使っている方に、ちょっとしたアドバイスなんですけど、アルミ用エンドミルと鉄用のエンドミルだと価格が倍ぐらい違うんですよね。同じサイズでも倍ぐらいの価格差があるんで、鉄用のエンドミルでアルミを削っている人結構見かけるんですよ。そしてそれなりに苦労している風に見えるんですよね。アルミはアルミ用エンドミルを使っていただきたい。アルミは非常に楽しい加工をサクサク削る楽しいです。そのサクサク削るためには
アルミ用のエンドミルの方がええよっていう話です。全然違いますから。切り込める量も違うし、遅れるスピードも違うし、仕上がりも違うし、ぜひアルミを削る際にはアルミ用エンドミルをチョイスしてみてはいかがでしょうか。で、高いと言っても6パイで2000円。非常に安いです。せっかく、柳刃と出刃包丁を合わせたつもりで作ったナイフが手元にできましたので、ちょっと魚でもさばいてみたいですね。魚さばく動画はですね、私の趣味でやっておりますチャンネルの方に上げれたら上げておきます。まあメインチャンネルで上げるほどのことでもないかなと思いますので、紙と野菜しか切ってないんで、なかなかの切れ味です、このナイフ。まあデザインはね、私ができる範囲でやったデザインになっておりますが、スピードタイガーさんのエンドミルという刃物で、ヤスリという刃物を素材にナイフという刃物を作ってみました。というわけで今回の動画は以上になります。参考になった、面白かったという方いらっしゃいましたら、グッドボタン、チャンネル登録どうぞよろしくお願いいたします。というわけでご視聴ありがとうございました。